しゃいませ。石原さん、今日も可愛いね。本日はどういったご用件でしょうか。広報の宮崎専務と打ち合わせ。確認しますので少々お待ちください。受付ですけど、宮崎専務お願いします。はいはい、すぐに案内します。確認が取れましたのでご案内します。二人きりだね。ちょっと、じゃあ後でね。石原ちゃんまだいたんだ、ラッキー。なんかさ、暗くない？申し訳ありません、正面玄関の方は9時で閉めましたので。そうなんだ。今は社員用の出入り口までご案内します。あれ？ってことは今石原ちゃんと二人きりってこと？超ラッキーじゃん。ねえ、さっきの続きしよう。はい、どうぞ。ほら、水炊きだ、どんどん食え、今日は、まあ、遠慮せずに。うわ、すげえうまそうですね。どんどん食べて食べて、ほら、せっかくだから。いただきます。死んだぞ。遠慮しないでいっぱい食べてね。はい、はい、もう、うん、超うまそうだな、これ、うん、うまっ。お、美味しいだろう。めっちゃうまいっすよ、これ。うん、まあ、うわ、部長、奥さん料理ほんと上手ですね。そうだろう、うん、なあ、もうどんどん遠慮せず食べろよ、まあ、はい、若いんだから。はい、はい、うん、まあ、元同僚なんだから、その奥さんってのをやめてよ。お、なんだ、恥ずかしいんか。いいじゃないか、今は本当の俺の奥さんなんだから。なおさ、そうですよ、ほんと羨ましい。羨ましい、ほんまに料理は、せっかくだから。あ、もうね、あ、ちょっとこっち来る。あ、お酒持ってくるね、うん、あと何かおつまみも。あ、なんか適当に、うん、持ってくれる、うん、あ、僕もちょっと手伝ってきます。おー、頼む。じゃあ俺ももらおうかな。いいっすね、こんなの。いつも食べてるか。水炊きは最高なんだよ。色々振ってるぞ。奥さん、僕も手伝いますよ。あ、うん、大丈夫、座ってて。そうだな、何でもうまいけど、まあ、と煮魚とかはいいかな。あ、うん、お前も早く結婚しろよ、せっかくなんだから。いいな、紹介してください。うんうん、だけは目標にしよう、頑張りますから、まあ、それはしょうがないけどな。まあ、せっかくだから。